通販版令和の虎ではどうぞ。失礼します。失礼します。今宵も販路拡大を狙う志願者が己の商品を武器に虎へと挑む。ではまずご経歵をお願いします。西尾秀俊、57歳、千葉在住、日本大学法学部最終学歴で、今は株式会社西尾の代表取締役をしております。では今回希望するサポート内容は、弊社の商品である奇跡の歯ブラシの音波バージョンの EC サイトの掲載とビジネスコラボを希望しております。あなたが思い描く未来の姿は、弊社が開発した奇跡の歯ブラシで磨ける歯磨きでオーラルケア市場を独占したいです。では新しい販路をつかみ取れ、ゲットし、オーダー。それでは簡単なご経歴をお願いします。1989年に証券会社に入りまして、28歳の時に歯科業界に転身して、今歯科材料を販売しながらオーラルケア商材と、あとは歯科医療業界にホワイトニングのビジネスを今2300件歯科医を展開させていただいてます。フランチャイズ的なねビジネスコラボになりますが、あとはマウスピース矯正を導いて手掛けたり、あと今脂質強化のですね、虫歯になりにくい仕組みをある歯科大学と共同開発しまして、それも今900件ぐらい、うちの虫歯になりにくい仕組みを歯科医に導入させていただいてます。それでは今回のプランをまずは簡単にで結構です、はい、簡単にご説明ください、はい、先ほどちょっとお話したように、私証券業界から歯科業界に来てですね、歯科医療を携わって、歯科の先生方と、いろんなね歯科機材の開発をしてたんですが、いろんな歯科医療においてですね、インプラントとかいろんな治療があるんですけど、その歯科医療を最高峰を追求し続けると、実は歯ブラシに行き着いたんですよ。歯ブラシのブラッシングがほとんどできていれば、あらゆる歯周病も虫歯もリスクが劇的に下がるんで、ブラッシングを最も多くの人たちが磨き残しがなくなる仕組みを考えた結果、ピラミッド形状の歯ブラシを思いついて、それを今奇跡の歯ブラシで販売させていただいているんですが、テレビショッピングでも15年販売しています。あとは某ね EC サイトの大手のところでも今売上多分1になっていると思いますので、その奇跡の歯ブラシの今回の電動バージョンですね、皆さんにねご提案させていただきたいという形で訪問させていただきました。ということで、奇跡の歯ブラシの電動バージョン、電動奇跡の歯ブラシってイメージですか？そうですね、正確に言うと音波ですけどね。音波、はい、何がこう違うんですか？いわゆる奇跡の歯ブラシといわゆる腫瘍なんで手で磨くんですけど、それが振動することによって、さらにねこの奇跡の歯ブラシのピラミッド形状の効果が出しやすくなっているというのが、今回の音波バージョンの奇跡の歯ブラシですね。俳優さんみたいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。なんか一回見たら顔絶対忘れられないですよ。本当ですか？いい意味か悪い意味か分かりません。あとなんかブラックジャックにも出てそう。なんだろうな、なんかすごい、すごいですね。すごい人オーラがすごい感じますけど。実績もすごいですよね。累計1400万本売れてるらしい。奇跡の、いわゆる仕様の方はそれぐらい売れてますね。しかもこれ何年でですか？そんな経ってないですよね。でも累計で10年ぐらいですかね。10年でですよね、はいはい、うん、すごくないですか？すごいですよね。国内にとどまらず全人類に販売って書いてありますから言い方がね。そうですね、全人類に販売って。ちなみにスリランカとシンガポールはテレビショッピング私出てるんですよ、日本でも出てますけど、はい、それで俳優さんみたいな。いや、それは違いますけど、一応はい、はい、すごい人すぎて、なんか自分らで言うのもあれですけど、こんなところと逆に怪しい、逆に何みたいな、逆に何っていう、だってこの歯ブラシだけで 40-50 億売ってるってことですよね。まあ累計だともっと売っていくほしいです。そうですよね、はい、年商今はどれぐらいなんですか？年商会社としては20億弱ですね、連結で。歯ブラシで、いや、さっき言ったホワイトニング代とか他のもやってるんですが。ああ、そっか。歯ブラシの構成費でいうと大体どれぐらいなんですか？いやどうですかね、半分弱ぐらいですかね。そんなに、はいはい、ちょっと聞きたいんですけど、はい、なんでそんな歯ばっか気にしてるんですか？いやですね、実は皆さん歯磨いてると思うんですが、ほとんどの人は磨けてないんですよ。で、日本人の 98% 歯を失ってます。その前です。前磨けてないとかじゃなくて、いや、わかります。なんでそんな歯に、そうするとね、皆さんね、いろんな全身の疾患とかリスク上がるんですよ。
だからそれを知らないんで、どうしても歯を守ることがあなたの全身の健康と人生を守ることだってことを皆さんね認識してもらいたいんです。私ブラッシングがどう磨ける歯磨きがうちでできるかっていうことを追求した結果ピラミッド形状に行き着いたんですよ。このきっかけは何なんですか。あの歯周病っていうのが万病の元になるんですよね。そうそう、あのね歯周病ってのは出血するんですけど、出血するってことは血管破れてるんで、血管破れるってことは歯周病菌が血管に入るってことなんですよ。ということは全臓器に歯周病菌っていくんで、あらゆる病気のリスクが上がるんですよ。スイッチ入っちゃってますか、ね、ちょっと入りすぎなんですよ。違うんですよ。だからなんで証券マンやめて歯に興味持ったんですかって聞いてるんですよ。わかりました。あの、ね、証券業界にいた時に私ねあることに気づいちゃったんですよ。それは多くの人たちって死ぬことが決まってるのに幸せを追求してるんだけど、幸せって何かと考えたら人に認められて愛されることなんですよ。その時に実は歯科業界って多くの人たちの幸せって一生自分の歯でいるのに違う方向に向かってるなってちょっと感じたんですよ、歯科業界が。歯科業界そうで、証券業界から歯科業界は膨大なマーケットが放置されてることに気づいたんで、それで証券業界を辞めて歯科業界に転身したんです。28の時、はい、そうです。すごいですね。どういうこと。それはマーケットがでかいってことですか。マーケットがでかいですね。まだできてないことがたくさんあるってことですか。そうで、特に歯科医療関係者の人たちは多くの人々が本当に望んでいることを追求しているというふうに見えなかったんですよ、うん、でそれが多くの人が自分の歯が守れて一生自分の歯でいられたら、それ絶対素晴らしいという人生はブラッシングとかオーラルケアで実は可能なのだなって、可能なのに皆さん磨けてないんですよ。だから磨けるにはどうしたらいいかというと、歯ブラシとか、あとはまあ歯に関しての意識を上げてもらうためにホワイトニングビジネスとか、あとまあマウスピース教室もそうですけど、意識が上がるとね守りたくなるんで、ちょっとだからついてけてないっすだからあのね、はい、熱量を感じるんですけど、はい、終わりました、はい、終わりました。もうちょっとあの、ゆっくりめにしゃべります。ゆっくりめでお願いします。スピードで、はい、すいません、世界観は分かるんですけどね西尾さんの思いに全員ちょっと引き気味なんで。あ、終わりました。志願者が提案する奇跡の歯ブラシ、熱意を込めたプレゼンテーションでトラたちの興味関心を引きつける、販路拡大をかけた戦い、一体どう展開する。この10年とかって歯科業界の市場ぐわーっと伸びてるじゃないですか。そうですね、意識も皆さん上がってますよね。そうです。それを先行してこのピラミッド歯ブラシを作っていったのはすごいことですよね。はい、で結局ね皆さんね、奥歯の歯の裏側の歯と歯茎の境目が磨けてないんですよ、ほとんどの人が、うん、それなぜかというと平らな歯ブラシって裏側の馬蹄形の裏側の歯と歯茎の境目って実はねめちゃくちゃ難しいの。届かないですよね。届かない。でしかも磨けてないことに気づいてないんですよ、うん、で気づいた時にはもう歯茎下がっちゃってるんで、すみません、ゆっくり喋りますけどだから簡単にそうなぞるだけで磨けるとピラミッド形状って当てるだけで隙間に入るんですよ。それを発明したんですよ私。今回はその電動バージョンなんで。電動バージョンを出したんだ。はい、電動歯ブラシお使いの方いらっしゃると思うんですけど、実はね使いこなしてる人ってすごい少ないんですよ。ほう。あのね、振動型は歯と歯の間に入れ込ませると振動止まるんですよ、はい、こういうタイプはね歯と歯茎の境目の汚れを、ね、中に押し込んじゃうことがあるんですよ、はい、あでは一度どうぞ、はい、いいよ、どうぞ。歯来たぞうわーもう絶対こういうか理化学系だすごいすごいの来ちゃったじゃあちょっとまず皆さんに1本ずつちょっと配っていきましょうか。あ、そうですね、はい、まず、これが使用の方、既存のものです、ね、1400万も売れてる歯ブラシがこれですね。でこれはちょっと今回 ね先開運、皆さんに開運が来るように開運バージョン。開運バージョン開運って書いてある。開運って書いてある。何ですかこれ何ですかこれ何ですか。おいルチルパーかこれまずいぞ。じゃあ電動もいいですか。電動もいいですか。箱からそう箱ごと配っていただいちゃってじゃあミラクルトゥーユーがちょっとじわりましたね本当だこれまずいよ本当に。奇跡のフルスロットルって書いてあるよ西尾さん電動ですね。ちょっと うさんくさくなってきましたよ。じゃあ改めて皆さんのお手元にまず、ね、両方届いたと思うんで、これ僕家にあります。あ、そうですか。ゴルフコンペの景品でいただいたんです。すごい広まってる。今回広めたいっていう方が電動の奇跡の歯ブラシになるんですね、はい、ここにですね皆さんの磨き残しと相当したいなこう汚れがついてるんですけど、こういう風に磨き残しあるんですよ。赤い部分が磨き残し、赤いところ、うん、歯と歯ぐの境目と歯と歯の間と溝の深いところ。これなぜそうなるかというと、皆さん平らな歯ブラシで磨くと全部隙間になるんですよ。こうやって
はいはい、で特に馬蹄形の裏側はめちゃくちゃ隙間があって当たらないってことですか。当たらないんですよ。ですからこういった赤い水性ペン塗ってあるのをザーって皆さんこう磨くとこういうふうに磨き残しできるんですよ。本当だ。言いますね。もうこれをね、いいですか、よく見てくださいね。テレビショッピングみたいになってる。そう。おすげえ。全部落ちてる。あ、すごい。このピラミッド形状がね中に入るんですよ、ほら。で、馬蹄形も全部あるんです。で、特にね、力加減一緒ですよね。一緒です。前歯こうするんですよ。はい。こうするから、はい、これフィットするんで。ああ。で、こう入るんで。おお。つまりね。魔法みてえ。ピラミッド形状全部フィットするんですけど、実はこれ以外にも例えば。やり慣れてるな。はい。こういう歯並びの悪い人。あ、はいはいはい。もっと磨けないんですよ。で、折り重なってるところから。はい。確かに。なんですけど、これって全部入るんです、ほら。おお。あ、なるほど。横も縦もピラミッドなのか。そう。で、あ、すげえ。そう。で、あとは本当だ。歯茎が下がってきちゃった人って、こうやると歯茎に当たるんです、ほら。はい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 。これね、歯茎に当たらないんですよ、ほら。すごい、すごい。映せてますか？結構奇跡ですよ。すごいよ。すごいですよ。皆さんこういうふうに磨き残しがあるとですね。どうなってるかというと、80歳で 9.8 本しか歯残んないんですよ。 9.8 本しか残らない。 9.8 本って10本ぐらいあると思われがちなんですけど、 9.8 本ってこういう感じ。まずいね。あらあらあら、あらあらあら、奥歯全滅なんですよ。あのね、奥歯っていわゆるこうすりつぶす歯なんで、はい、噛み切り入るもすりつぶす歯の方が重要なんですよ。はい、あの咀嚼と唾液がリンクしてくるん で、はい、であとは脳への刺激があるんで、ここ噛み切る歯なんで最初噛み切ったらあと奥歯なんですけど、みんな奥歯なくなっちゃってるんで、へ、ほとんど奥歯なくなってるん で、 どうですか。確かにめっちゃなんか磨けてる気する。え、ちょっと使ってくださいこれ。さっきちょうどね、あのカレーの回だったんで。あ、本当だ。ですからこれね、すごい。これあ、当たり方が違う。歯茎にダイレクトに当たってる気する。模型でもやるとね、あ、うん、こうやって歯と歯の間に入るんだなとか、歯と歯の間にこうやってダメージなく入る。 あと皆さんね、気をつけていただきたいのは、気持ちいい平らな歯ブラシで皆さん5分10分一生懸命歯を守ろうって磨く人は、当たってる歯の面を削っちゃうんですよ。へー。そうするとね、知覚過敏になったり、なるほど、こう歯茎痛めちゃったりするんですよ。これ何がすごいかというと、磨ける以上に他に力が当たらないんですよ。へえ。ですから特にグーにしてもらうとよく分かるんですけど、こうするとね痛いんですよ、ここが。うん。これね全く痛くないんで。はいはいはい。どうですか皆さん、実際に使用していただいた感じ。いや、かなりすごいですね。歯を磨いてるってより歯茎にちゃんとスッて入ってる気する。そうですから皆さんね、あ、そう、素晴らしいこと言っていただきたいんですけど、歯磨きはねしちゃいけないんですよ。隙間の汚れ落としちゃいけないんです。ああ、なるほど。歯磨きしてるから平らな面ばかり磨いてるんですよ。エナメル削っちゃうってことですよね。そうで、ね、皆さんによく思い出していただきたいんですけど、平らなところから虫歯になる人っていないんで。確かにね、確かにね。虫歯になれないとこ磨いてるんですよ。で削ってんの、うん、平らな面なんかね磨かなくてもいいんですよ、うん、なぜかというと頬と舌が当たってるんで汚れそもそもついてないんで。なるほどね。平らなとこばっかり磨いてんの、なぜかというと平らだから。お上手すぎて、お上手すぎて、もう喋りがストーリーになっちゃってるじゃん。で、ね、本当に皆さんに知っていただきたいことがあって、はい、この奇跡の歯ブラシって今3000件以上の歯科医院で販売してるんですよ。一件も営業したことないんですよ。一件も営業してるのに、なんで3000件以上の歯科医院がうちの歯ブラシ販売してるかというと、今まで来てた患者が急に綺麗に磨けるようになってる感情を見て、歯科医師歯科衛生士が驚いて、どうしたんですかって聞くと、奇跡の歯ブラシ使ってるって聞いた歯科医師歯科衛生士がうちに電話かけてるんですよ、うん、で扱わさせてくれって。これどういうことかというと、人類の歴史上ね、いろんな歯ブラシだったんですよ。患者が急に磨けるようになった歯ブラシって多分私聞いたことがないんですよ。助けてくれ。いや、西尾さんも、ね、いいスイッチ入ってるんですけど、でも今回皆さんにご紹介するのがこの電動版になるわけですね。そうね。しかも電動なんですよ。これが振動するんですよ。
ちなみにこれは特許かなんかあるんですか？この山とかは。衣装とか、まあ、いろんな形で抑えてます。1本おいくらですか？電動の方は。電動の方は、5,800 円です、ね。800円。はい、皆さんじゃあ実際にスイッチ入れていただいて。でね、これさっき言ったように振動するやつって。これ確か振動と音波とありますよね。これ音波でした。こういうのって。同じです。両方一緒です。はい、ね。ちょっとイメージと違います、ね、さっき言ったのは平らな歯ブラシが振動しちゃうと歯と歯の間に入り込ませると振動って止まるんですよ。当たり前ですけど、うんうん、これね隙間に当てるだけで当たるんで振動すると入ってるところで振動してくれるんで、そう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 、勝手に磨く、勝手に磨く、勝手に当てるだけでいいですこれ当てるだけで OK。 当てるだけ、自分でブラッシングしない。もう何回こすってきたんだこの話いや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 、え、だからなんで電動のがいいんですか？あのこれってこれはこれで汚れ落ちますけど中に入ってって、ああ落ちるんですけど、これがさらに小刻みで振動していることによって22,000でストロークで振動してるんでより汚れを動かしてくれ る確実性が高いと。そうそうそう、はい、普通の音波式の電動歯ブラシとは何が違うんですか？はい、この形ですね、形、はい、この山の部分とストロークとかは大体みんな一緒な感じですよね。モーターですもんね。そんな感じです。めっちゃ磨けてる気がする、うん、はあ、いやします、すごい、いやすごいです。これこれ電動だったらもっとすごいってことですね。すごいです。でね、もう一つで皆さんに注意していただきたいのは、すごく褒めていただくんですよ、磨いた方がいいって。だけど本当に磨けてるかどうかは歯医者に行かないと分かんないんで。まあ確かに、ベロで触るのは歯と歯の間とか歯と歯の境目、ベロ確認できないんで、はい、歯医者に行ってね、おーって言われたら人生変わってますからね。ちょっともう怪しい人みたいな。だって本当にね、磨けてるってことは歯が残せる可能性がその時点で上がってるんで。いやもう青さんの表情見てください。人生変わってるんでってすごいぞ。青さんさ、なんか言えよ。青さん。言い返せ。うさんくさいんですよね。ちょこちょこちょこ。すげーってなって、うおーってなってるのに。いやでも何年かつ、私ほら歯科医療なんで、本来本当に歯科に先生方に歯科医療企業を販売してる会社なんで、あのね、入れ歯になったりしてもうがっかりしてる患者さん目の当たりにしてるんですよ。なるほどね。めちゃくちゃ後悔してたみんな、うん、だからこれはね、もう後悔する前に何とかしてあげたいっていうのと、いまだに日本って人生で最も後悔したことの1は歯を失ったことなんですよ。はい、ちょっといいですか。歌舞伎町ホスト界のウォルトディズニー、ニュージェネレーショングループオーナー桑田流星、年商26億、緻密な人材育成と YouTube 戦略を駆使しホスト 2.0 時代を牽引。アジアの不夜城の頂点へと駆け上がるネオン街のイノベーターは何を思う？はい、ちょっといいですか、はい、じゃあその件ですけど、はい、僕も含めてですけど、多分今のところ健常な歯を持ってる人たちだと思うんですよ、はいはい、その人たちが想像するに、入れ歯になったりとか歯が抜けると何が一番、はい、うん、あの感じなくなったり嫌なことになるんですか？まずですね、美味しくなくなるんですよ、ご飯が、うん、まず噛めないで、熱が伝わりにくい、味気なくなってきて、しかも噛めなくなってくると唾液が出なくなるんで、唾液ってすごい成分がいっぱい入ってるんですよ、うん、がんを抑えてみたり消化酵素だったり、うん、それが減るってことは全身のバランスが実はすごい崩れてくるんですよ。あとは噛まなくなると脳への刺激が減るんで、認知症とかいろんなそういったあのもう加速するってよくやっぱり言われてるんですよ、以下でも。で、先ほどどなたが言いましたけど、歯周病菌が本当にまずいんで。あれが万病の元なんですね。そう、歯を失う前に歯周病菌で実はいろんなところのリスクを上げちゃってるんですよ。なるほどね。だから本当にね、その人の人生って口腔内の状態とすごくリンクしてくるんで。歯の健康が人生の健康。そうなんです。あ、だからここまで熱が、ね、そう、やっと理解し始めたんですけど、あの全部はしょりすぎなんですよ最初からね、思いばっかり聞いちゃうから。フルスロットルなんで、うん、フルスロットルが確かに開運とかフルスロットルとかちょっと怪しくするのやめた方がいいと思う、まあまあ、そう、開運はやめた方がいいですよこれなんで開運って書いちゃったんですか？いや、あ、まあプレゼントするときにね。あ、プレゼントなんですね。プレゼントなんですね。普通売ってるやつは違うんですね。売ってないです、これはもう非売品なんですね。非売品ありがとうございます。開運の下にあのミラクルトゥーユーって書いてある。これじわる、ちょっとなんやちょっとじわる奇跡をね、はい、皆さんそれが怪しくなんやあれまあでも非売品なんですよ、はい、非売品プレゼントの特別品。キャラが濃い。西尾さん確かあれですよね、日本ってあの虫歯の指数でいうと結構レベル低いんですよね。低いですね、欧米に比べると、ね、虫歯多いんですよね確か。
そう、何しろすごく多いんです。本当に専門的な話すると、いわゆる欧米って 70% から 90% 半年に2回以上歯医者に行くんですよ。そう、日本って、いわゆるもう 3.何% しか来ないんで、メンテナンスに。なるほどね。だからみんな歯を失ってるんで。直近で僕も行きましたね、歯医者、うん、だから歯科検診がもうすぐ義務化されようとしてるのはそういうことなんですね。そうです、そうです。もともとね、802マル運動して80歳で20本歯を守りましょうって運動があったんですけど、実はそれがあまり普及しなかったんで、義務化しないとまずいよねって。なぜ義務化しようとするかというと、歯が守れれば医療費下がるだろうってことなんですよ。いやでも実際そうですよね。そうです。だから検診が重要なんじゃなくてメンテナンスが重要なんですけど、うん、家でやってればメンテナンス行った時にすごいって言われて終わるだけなんで、うん、だから家で毎日皆さん歯磨いてるんだったら、磨いたつもりで歯磨きから磨ける歯ブラシに変えた方がいいと思ってます。はい、というわけで、スイーツ作ってる、まあ、ちょっとね、はい、広めなきゃいけない側かもしれない。確かに甘いものはね、はい、うん、リメイク快適ですよね。これね、僕はリメイクイージー CEO 林陽希、会員制住所非公開の高級パフェはリメイクイージー、一流パティシエ監修の贅沢パフェ、大人の背徳感を味わうカクテルとのペアリングはまさに禁断。ものづくり食の D2C の先駆けとして圧倒的クリエイティブを発揮する新進気鋭のパティシエ起業家、極めた審美眼で商品の価値を見定める。これね、僕は死ぬまで美味しいものを食べたいで、自分のわがままで食の事業を作ってるんですけど、いわゆる持続可能性のある、事業を作っていく、実はプレイヤーも守ろうっていうことをいろいろやってるんですけど、パティシエさん実は、虫歯が職業病なんです。まあそうだよな。皆さん食べるからだと思うじゃないですか。小麦粉振ります、お砂糖振ります、空気中にずっと厨房飛んでるんですよ。付着するってこと、はい、食べる時って唾液が出るんで流れるんですけど、呼吸しかしない時に粘度のあるグラニュー糖や小麦粉くっついたまんま8時間過ごすんですよ。花粉みたいに舞うんだ。これちょうど良かったですね。もうパティシエみんな買った方がいいですよね、これね。え、味見も良くないんですよ。味見が良くない。味見、ね、口の中にこまめに食べ物が入ると pH が下がっちゃうんですよ。はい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 。酸っぱいですね。青沢さん喋ってないけど、押されてますもんね。圧倒されてて、ちょっとねキャラが違いすぎて、多分思っちゃうんだなお前は。最初入ってきた時はなんかこうちょっと緊張してそうだったのか、なんかこう、うん、なんか覇気がないなって感じたんですよ、うん、歯の話になった瞬間もう覇気がやばくていや確かにフルスロットはぁーってなった。間違いない。なんだこれって。志願者の提案、その熱量に圧倒される虎の面々。今宵の戦いは志願者のペースか。次回、怒涛の後半戦、奇跡の歯ブラシで掲載権獲得なるか。これを買って使い始めたら一生買えない気がします、ね、私も多くの人を広めるには真実を伝えたいんですよ。